流れゆく夜の蝶、怪しく惑わせて、欲情も愛情も純恋歌にあかむろ蝶。優しく夜に抱かれ、涙ほろりほろり舞い散る。雪は飾る人で汚れた街でさえも、花咲きても花散るとも眩しい雪月花。ありがとうございました。先、竜道一家の新入りか。一人で飛び込んでくるとはいい度胸だ。俺は竜道一家じゃない、その子を取り返しに来ただけだ。何おかしなこと言ってんだ。このガキに用があるのは中原だけだろうが。理由はどうでもいい、とにかくその子を返してもらうぜ。ふざけんな。大事な取引の材料そう簡単に奪われてたまるか。取引だと？そんなことも知らねえで来たのか。とんだお人よしだな。しかしかわいそうな娘もいたもんだね。父親は目の前で首吊り、母ちゃんは男のために実の娘まで誘拐しちまうとは。こりゃ世も末だ。ちょっとあんた何言ってんの。あんたこの前サキと一緒に3人で暮らそうって。俺が本気でお前みたいな豊島の女相手にすると思ったのか。お前はもう用済みなんだよ、おばあさん。嘘でしょ。ねえ、嘘なんでしょ。何言ってんのよ。嘘だって言いなさいよ。話せ話せ、この泡ずれ。うまく避けたじゃねえか。さあ次はお前の番だ。お前をぶっ殺した後、その指全部中原に届けてやるぜ。気乗りしねえな。だと？殴る価値がねえ奴と喧嘩するのは好きじゃねえ。何一人で格好つけてんだ。だがてめえみてえな奴をのさばらせておくのはもっと好きじゃねえ。ああ？来やがれこの下道。
なんで、こんな奴が沖縄に。大丈夫ですか、兄貴。お嬢。さっき。中原の親父さんな、お前がいなくなってすごく心配していたんだ。お前がな、本当の母親のとこに行っちゃったんじゃないかと思ってすごく寂しがっていたんだ。お前は中原と母親どっちと一緒にいたいんだ。何が娘よ、何が母親よ、バッカじゃないのあんたたち。何、私はね、この子のせいで人生めちゃくちゃになったのよ。生まれた時からいっつも邪魔だった。この雨、お嬢の前でなんてことうるさい、
私に触らないで。そんなにその子が欲しいんならあんたにくれてやるわ。クソ、なんてほよえだ。実の子の目の前で。これじゃあ先があんまりにも。先なら大丈夫だ。スケッチブックの中身見たことないだろう。ああ見てみろ。いつも見守ってくれてありがとう。もう答えは出ていたんだ。サキはあんたの本当の娘なんだ。そうだろ、サキ。サキ。サキ。ありがとうな。ありがとうな。サキ。サキ。この野郎は！ミキお兄ちゃん！泉、ワンコート逃げろ。でも、いいから、早く。マネ、おいで。ほら。あっ！なんだ？この野郎！いた！バカ野郎、お前何すんだ！おい！やべ、出直しだ。行くぞ。待て。おい、大丈夫か。あ、おじき。ずいぶん遅いから心配したんだぞ。すいません、俺がそばにいながら。泉、大丈夫か。うん、私は大丈夫。あ、マネ、マネは。やったな、マメ。犬小屋か。でも俺一度大工目指してくじけたんだよな。え、だって約束だもんね、マメ。わかったよ。